うん。いつでも行っていいよ。はい。準備しとくわ。準備できてらっしゃるから。つった。OK。釣りましたね。カメラに映ってます。ジンバルが動かないね。おい、なんだこれ買ったと？これは、清人さんから送ってきたやつなんだけど。ジンバルが動かんね。あれどういうこと？違うか。違う？違うね。違うよ。違うね。ということだ。カメラは映るけど、ジンバルの配線がちょっとわからないと。